が過ぎると忙しさも一段落。ママがいました。パパ休憩にしましょう。するとパパは鎌から考え中のパンを取り出しました。もうよく読めたら今度こっちの方に来てください。こっちを読んでください。ママのそのパンを食べていました。味は美味しくてとお店にも出てるわ。下の方のも読んで。しかにこれでは新しいパンと味がしません。おーし、よく読めた。はい。今度は発音記号です。ゆっくり。おーし、よく読めたね。はい。次は、あ、どれですか？あ、どれですか？はい。おい、どれですか？はい。おう、おう。次は、く。はい。次は、えい。ぷ。あ、それはない。ぶ。ぶ。それは、ど。次は、あう。あうはどれですか？あう。よし、よくできたね。今度はね、これをやっ